らっしゃい。はい、今回ですね、磯釣り対決しようと思ってます。なんか両チーム別の磯に渡って一番重い魚釣ったら勝ちです。一匹で総重量じゃなくてもう一匹、みんなで一匹燃える。でチームがもうちょうどこう分かれてるんだけど、まあ、花城さんも宮古で打ち込み、確かに。で翔太チームもね宮古で深瀬こうちゃんでツーバーがまた深瀬やってる。バランスいいのかなっていう。バランスいいね。やっとけドローンとかパンチもドローン負けてないからね。俺は GoPro のアングルとかそこにちょっと力入れてるから。超過より大事ですからね。よりは磯塗装このラインまでとか、ここから投げたら釣れる。ダメですからね、やったらちょっとバランスがいいのチームなのかなと思ってます。確かに面白そう。でやっぱりもちろん負けたら罰ゲームがありますということで。罰ゲームは勝ったチームのお魚を負けたチームが調理してもらう。あ、料理してくれるんだ。これは1年飯食わせるってことでしょ。1年かけて盛り上がりそう。盛り上がりそうだね。明日の何時か。おそらく天気的に10時か11時がライン。あ、じゃあもう24時間か。そうそう、約24時間っすね。24時間磯釣り対決か。はい。じゃあ早速じゃあもう行きますか。行きますか。行きます。じゃあちなみにはい。サメウツボはなしです。下道系ね。あとジュゴンも減ってるらしいなんでダメです。反対の海域じゃなかった、ジュゴン。お願いします。サメウツボ。A はA はあれ A もなし。A もなしか。あんな声で必死に訴えてるから。今回は。A なしじゃない。じゃあやりますか。でいてね、荷物これ2班でこれなんですよ。これプラス人間乗るかっていう。夜逃げだろっていうぐらい。じゃあはい、皆さん自由に乗ってってください。で今回ね、お世話になる大峰と千さんですね、こちら。よろしくお願いします。よろしくお願いします。出船します。はい。一発。めっちゃいるね、マジで。見渡すぐらい人いる。すごいな。力出て。初めてだな。みんな知ってる人。こんなにいて。チャーターしてるから。修作さんも二日酔いで。バリバリ来たもんね。今日何釣るの、修作さん。今日から GT 釣り大会始まってるから、おお。GT 釣りたいな。GT 狙い。沖縄本島で GT 釣ったことは。ない。おお。ないし、まともに釣りやったこともなくて、はいはい。初めてな感じだから。もうワクワクしてるって。ワクワクしてる。しかも沖磯って都はあんまないですもんね。そうそう、ない、あんまりないね。慶良間とか沖縄本島ぐらいしかないから。じゃあまた来てもらったら回します。はい。はい、今回の磯っすね。結構優しい磯っぽい。優しいね。眠りやすそう。船長曰くまだ夜の大物取られてないって。おってことは夜チャンスのこと全然上がってないよって夜魚まだ。やっちゃいますかじゃあ。お腹も見えてるって。あ、ギジャビよ。あれ、どこ35 35キロ。あ、じゃあ今もう37キロになってんじゃない？大きくなってる。消費税も上がったからもうちょいある。もうちょいある。8%よ、8%。はい、今早速荷物下ろしてます。結構ね、沖縄の中では優しいそうですね。剣山っていうのかな。
っていう感じではないです。大きいそうって形してるよね。大きいそっていう感じだよね。こうちゃんの寝癖かわいいね今日も。アトムよ。あとじゃあ後ほど頑張って健闘を祈りますということで僕たちは次のポイントに次のポイントに帰って焼肉でも行きますか。そうっすね明日迎えに来ますか。パヤオで魚買ってからやうん。大きいのいやーきつかったとか言って。僕たちの磯にすごっ。ガラス合いそうだね。こっちもそう。はい磯つきました。来ました。そして暑いし雰囲気あるね。雰囲気あるねこっち。見てしかもあっち。知ってる人がいる。本当だ。ユーチューバーだねあれ。すいません。あれユーチューバーなんですよあれ。知り合いだ知り合い。すごい偶然偶然っすね。こんなことある？ねえ。ちょっと探索してみる？島。してみますか。ぐるっとね。はい。すげえ。いい感じ。男子の部屋みたいになってる。めっちゃ汚い。めっちゃ散らかってる。こうやってモーリーさんの釣り場があって、こう上がったら、よし。ここがパンチさんの部屋ですね。いい場所取ったね。あ、いいや、なんか男らしい釣り座だな。いい感じ。高さもあって、でこうやって回ったらね、地獄滑り台があったり、わお、すごいやつさ。絶対 GT とか出るだろこれ。こんなところアンカー開いてるけど、打ち込みとかする人いるのかな、こっちから。先端いいね、釣り座的に。絶対釣れる。こう開けて、きびなごスルルのポイントって感じですね。ちょっと後で正直でもしに行ってみようかな。こっちからこうやって上がって、よし。いい、すごいロケーションだなマジ。あっちにもなんか根があったりして面白そうだ。あれこれできる。すごいやつさマジ。さすが大きい磯って感じ。はい、鬼平がいますね。見えるかな。やばいやつだ。ここ覚える人だね。鬼平がいました。あっちから見てるんだけど。すごい。怖い。スーバーさんあっちから見えてる。あの人あんなところから見てる。怖い。ヤギのように野を駆け抜けてますね、磯を。ヤギかもしれないな。こうちゃんはお着替え中です。暑いからね。今日から急になんか20度とか行き出してるさ。ねやりすぎだ。こんな時にね、魚が活性上がってくれたらね、本当に。一番いいよね。はい、じゃあね、まず早速モーリーさん準備できたみたいなんで、深瀬ですね。なんない。あ、出てきた魚。なんて。でかいの見えてる。なんて。でかいの見えてるよ。ありがと声でなくなるやんに。う。でかいの見えてるって言ってますね。小魚がいっぱいいる。結構すごいな流れ。この中に本命はいるのか。まあ水路ですからね、でっかい魚いてもおかしくないでしょう。ちょっと今日は思い浮き使います。思い浮き。思い浮きゼロ、トリプルゼロ。トリプルゼロ。それが吉と出るか京と出るか。トリプルゼロに何玉1号つけてます。1号めっちゃそこ狙いっすね。確かにこんなに流れが複雑なところは無理やり入れていくのが正解かもしれません。はい、1投目親ピッチャーでかいね。あ、いいや。
カワハギとかもいる。おまき餌多めに。お、1投目は餌取られてる。餌取り厳しいね今日やっぱ。ちょっと暖かくなったから餌取りも今日がもう久しぶりの餌だったからね学生高いんだろう。昨日までだいぶ寒かったからな。でもね、渡れてよかったけど、お天気良くないと渡れないんですよね。本当に渡れてはい、じゃあ博士は毛利さんに託します。でパンチがちて上原はです。あー、やばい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 、湧いてるおい。上原は腹が減ってやらんとやら飯を食います。今から見てください、めっちゃ素晴らしい潮目がずらーっと出てますね。これは絶対いい感じに魚釣れるでしょ。ですが俺は絶対この担々麺を食います。これ食わないと頑張れないから。飲み干すいっぱい。おお、うまそう。汁少なかった。これ食べて頑張ります。はい、あんなとこに赤いカニがいますね。入れてられたいんだけど赤いんですよ。何ガニだろう、磯ガニ。そうそうね、これの赤いバージョンだ。磯ガニですね。はい、さあしょっぱなはこの方金城さんですね。で、最後はですね、はい、あちらですね、沖縄本島で取れたシガヤダコ。水深が10メートルから15メートルでしたっけ。結構深い。さあ、1投目、お願いします。本当で、まともに釣るの初めてなんですけど、大きそうに渡していただいて、もう絶対釣りますんで。はい、行きます。はい、食べてー。オッケー。釣れた。釣れたですね。これ花澤さん、これリール、これ遠近ホースかなんかでかくない？確かにでかくないですかこれ。異様にでかいですね。異様にでかいような。数々の GT をこれ釣り上げた。そうですね、一番でかいのはまたこれ30キロなんですけど、すごいっすね。まあこんなでかいリールあるんだ。10本以上は釣ってます。すごいな。スムーズでいいですね。魚がかわいそう。で今回今シガヤダコなんですけど、今ツーバーがつかせ釣り準備してるんですよ。で釣れたての魚をさらに投げたらすごく上がると思うんで。でもツーバーと花城さん親子説出てるんですよ。顔が似てて。でツーバーが釣って花城さんがそれを餌に釣るっていうファミリーフィッシングですね。じゃんけんぽんずこ。じゃあツーバーのね深瀬開始です。打ち込みの餌をお願いします。一応今、もう物語始まってて、物語。そうそう、親子物語っていうのがあって、花城さんとツーバーは実は親子じゃないかっていう説が浮上してて、で深瀬で釣ったものを花城さんに餌つなげるっていう、ああ、なるほど。じゃあお父さんのために。そうそう、父のために釣りますっていう。わかりました。じゃあその餌をつなげばいい。そうそう、わかりました。それだけのためのストーリーです。速攻で終わらせたいです。成立させましょう。お願いします。ただ、あ、巻きちょっと巻いてるんですけど、魚っていう魚がまだ見えてないんですよね。あ、そうなんだ。はい。巻き始めなんで何とも言えないんですけど、初めて上がるじゃないですか、全員。はいはい。だから勝手がわからないというか、ちょっと様子見かな。はい。だからもしかしたら、ちょっと餌の確保に時間かかるかもしれない。しゃあ、お願いします。おもんつきはぎみたいなやつがいる。沈むの早いの。なんか魚いるっすね。ちょっと魚いる。ちょっとだけ。あれ、今当たった？当たってない。あ、なんか魚いる。なんか魚いる。お、ちょっと興奮してるぞ。なんかいる。足元で。これもなんかいるな。はい。白っぽいやつだ。そう。白っぽいのもいる。
さあ何なんでしょう。食ってくれんかな、うまいこと。黒いのもいる。あ、トカちゃうかな。なんすかね、イラブちゃうかな。魚集まってきてんだね。お、ヒット。いやいやいや、その黒いやつがヒットした。さあ。何これ。お。強いの引き。なんだここの。あ、カンムリベラか。はいはい。これがいっぱいいるんか。あ、じゃあ見られた。ちょっと先生に見られた。え？相手に見られてる。見られてる。隠せ。だから情報把握してる。カンムリベラ。本当だ。久々に見た。すげえ大統領綺麗だね。ね。その打ち込みの今のところこれがキープかじゃあ。あ、そう。餌にはできないね。できない。念のため重さある？あ、そうだね。長さは多分33とか4とか。今回重さだから。1キロあったらいいね。1キロないか。600ぐらいか。さあどうだ。おとなしくしてで。450グラム。まあ最初です。まあ最初だからね。キープってこのプールに入れときましょうね。そしたら。オッケー。後からまた回収しようねじゃあ。はい。じゃあとりあえず1匹目っすね。よっしゃナイス。ありがとうございます。暫定1。いやまだわからないけど。でもさっきショート T 見られた。見られた。なんかこんなやつ騒いでた一人で。やば。やった俺も全部見た。オッケー。ありがとうございます。死に餌取りやばい。細かけしても一瞬でなくなる。これやばいな。おっしゃ。森さんヒット。なんだ。ダッかい。泳がして誰か。餌。あ丸じゃ。餌にしましょう。ダッツですね、ダッツ。ちょっと見ていいですか。ダッツですね、立派な。こうやって綺麗な魚体。青いね、いいね。これ夜の打ち込みにも使えますからね。ナイスダッツ。これ多分ショータティが使うはず。泳がせで。じゃあこれを泳がせ要員でキープします。はい、ちゃんこです。ちゃんこは何をするかというとショワジギでございます。あっちの深いとこ行こう。レッツジギジギ。お、乗った。来た、ヒット。ショワジギ1投目から取った。なんだ魚は。いいね。誰だ。うわ、めっちゃ嫌なとこ入ってくる。当たったんだよな、魚の時から。お、なんだ。おお、長寿。ナイス。さっきからコツコツしたんだよ。こいつかな。みんなに自慢しよう。でん、長寿釣れた。ルアーで。あ、深瀬見て。正直最高。1投目から長寿。いいね、長寿。はい、こうちゃんがいきなりやりました。1投目だぜ。すごいね。なんかコツコツ当たってたわけよ、ずっと。なんだろうなと思って追っかけてくるから乗ったらこれだった。すごっ。彼はちょっと紫ね、色が入ろうとしてるね、こっちら辺とか。長寿ミーバイきびれ。これね、シガテラ持ってる時があるんですよね。美味しいんですけどね。こいつ大きくなる種類なんだよね、まだ。こいつはとりあえず逃がしてあげて、はい、またさらなる高みを狙ってや OK。 っていこうね。Thank you。おめでとうございます。はい、
翔太 T は2つ泳がせですね。モーリーさんが先。モーリーが釣った2つをはい。したいと思います。こんな感じではい。投げていきます。はい。ちょい投げするね。はい。カウテは夜に取っておく。まだ残してるみたいですね。ちょっとはい。この海を様子見ながら。はい。じゃあ頑張りましょう。よっしゃ。おっ、ツーバーヒット。お、何？サイドアップだ。大げさにたまに入れとこうかな。あそこが見てるからプレッシャーかけましょうね。願いかけしてからいっぱい見せた方がいいんだよ。やばでかい。大きいのもあるぞこれ。あっちに見せない。ちょっと今降りていきます。あの子の何？あの子の何？あドローンがあった。が来てる。うわ、いいつけ。見に来てるよ。来るな。来るな。来るんじゃねえ。巻き合い当てていい？見られてる見られてる。あ、あと一歩してる。打ち込みだ打ち込み。あいったいったいった。多分キビナゴっすよ。さキビナゴだはず。あ、スルーレってんな。でかいでかい。でかいぞ。はい。泳がしてるのがヒットしてる模様ですね。いいっすよ。おお、食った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 。でかいぞこれ。やばい。でかいよこれ。でかいでかい。あっせ出る。でかいぞこれ。おお、食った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 。でかいぞこれ。やばい。来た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 。ごっついごっついごっつい。でかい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 。あ、当たってる。あ。足がや。来てる来てる来てる。オッケー。おお。よっしゃ。あげれあげれ。オッケー。おお、来た。すげえ。